もっとカメラ、もっとカメラ。さすがフェロモン。9時まではなんかいられるけど、飲み物は各自注文だから変だし、飲み物頼まなきゃバスはいいんだ聞いとけと。だよね。まだこれ9時まで飲むからだよね。話しゆうこさんがどんなかなと思って。どうそうだ。